ここで立行司式守伊之助によります明9日目中入り後取組ご披露であります。ばかりながら両日の取り組みをご披露したまつります。若乃花、初めはね、カタカナ、しこ名はのでしたもんね。そうですね、若い時はね、こうでなんか地位によって変えるんですけどね。自分で変えたいって言ったことはないですからね。師匠によってそう変わることになったという話ですね。よく昔前にね、よく名前を変えるやつって言われましたけどね。彼らも強くなったらどんどん変えてきますからね。その可能性ありますね。さあ時間です。佐田の海と若乃勝の対戦。引っ張っていきます。右が入って寄り切りました。佐田の海の勝ち。頭の当たる位置がいいですね、佐田の海のね。当たるね、当たりはあると思ったんですけど、でもちょっと2日ぐらい前からちょっと当たりがなくなってるかな、若乃勝。でもスピードとしてはね、最初の瞬発力は若乃勝出てるんですよ、上から当たってるからね、佐田の海の方が遅いんですけども、低く下から当たっているから当たって右を差して前に出れてるんですよ。長いんですよね。ゆっくり上げていくんですね。これはどうですか、ゆっくり上げる方がやっぱりきついわけですか、難しいんですか。ですかね、俺は硬いから、そこまで全然足上がらないですからね、疲れが出てくるんで。というと今日中日過ぎてからの相撲というのが肝心ですね。藤井亮がもね、先場所もそのままいけば勝ち越せると思ってたのが負けしちゃってるでしょ。軍配返りました。藤井亮がと琴恵光です。左を差して出ていきます藤井亮が突き落とし、寄り倒しました。藤井亮がの勝ち。落ち着いて相撲を取ってましたね、前に出てね、刺さらないようにもしてるし、ただ琴恵光は右からね、突き落としのような格好ですが、うまくね藤井亮が左入りましたよね。ここの体の寄せ方もいいですよね。藤井亮が、右にサポーターしてるけど、今左ですよね。ちょっと浮かしながらね、尊敬してて、ちょっと全くの五分です。竜電も初日から5連敗でしたけども、少し流れを変えてきました。6日目初白星、そこから連勝です。刺すっていうより相手の前みつ狙いの方がいいんじゃないですかね、彼の場合。竜電は高いですけども、頭をつける相撲も取ります竜電です。玉鷲は押し切っていきたいところ、右足の状態どうでしょうか。今場所は玉鷲らしい相撲というのがまだここまでありません。さあそれでは立ち合いです。頭で当たりました玉鷲、差しに行く竜電、左深く入りました。低い姿勢、右の上手はここで取れます。さあ竜電十分です。かいな抱えています玉鷲。ひねりました。最後下手ひねりでしょうか。大丈夫ですかね。大丈夫ですね。玉鷲敗れて負け越しとなってしまいました。前に出てね、あと一歩届かないから、今日はちょっと竜電に対しての守りながらの相撲の取り方ですかね。玉鷲右足が悪いので、右足を前に半歩出して抱えて、西前頭15枚目、右取れてないですよね。そうですね。ここで取れてますかね。取れたか。この取り組みはひねってないですね。株式会社自分でちょっとそして結びの一番豪ノ山に霧島となっています。霧島はここまで7連勝、今日勝てば勝ち越しが決まります。
さて土俵上時間になりました。時疾風欧勝海の対戦です。左四つ、寄り切りました。時疾風の勝ち。左四つですね。じゃあちょっとアクションいきましょうかね。ワンポイントで。はい、今の時疾風の取り組みについてご覧いただきました。時疾風の相撲です。左四つ、ちょっと元気ないですよね、欧勝海ね。ここほらね、細かいんですけどね、もうああいう時点でやっぱり残れない、今場所の優勝争い、まだね、翔猿入ってますからね、はい、気合入ってるんじゃないですかね。さてコメント欄にはくせ者対決と書いている方いらっしゃいますね。2人とも本当に動きのある相撲を得意にしています。さて土俵上待ったなしの声です。過去は翔猿の10勝、宇良の9勝です。対戦成績ほぼ互角です。さあ立ち合い、手を出していきました翔猿。宇良はたきます。突っ張っていく、ついた、のけぞって残しました宇良。もう一度押す、翔猿の突っ張り、手を出していく宇良、中に入りたい、互いに手を出しています。宇良、右が覗いている、寄った回り込んだ、渡し込み、翔猿が飛んだ。もらいつきましたね。これは物いいですか。いやー、やはり動きのある相撲。大丈夫かな。ちょっと翔猿が随分遠くに飛びました。どこまで行ったのかな。今花道の方行きましたね。奥まで行きましたね。3番目ぐらいなんでね、お客様もね話し合うからでしょうね。はい、まあでもさっきまでちょっと単調な相撲が多いって言ったら、もういきなりねいい相撲を取って、聞こえてるんですか、ここ。無線がつながってるんですかね。変なこと言えないな。はい、我々も発言に気をつけて。ただいまの競技について説明いたします。行司軍配は翔猿に上がりましたが、翔猿の足が出るのと宇良の足の甲が返ってつくのが同時ではないかと物言いがつき、協議した結果、同時と見て取り直しといたします。なんと取り直しです。まあね、いい海洋だったんですね。ね、審判長ね。あ、そうですか。海洋。失礼いたしました。正面は海洋浅香山親方です。大変失礼いたしました。乗ってるんだけど本当は疲れてる可能性もあるからね。さて取り直しの一番です。手を出していく、右が覗いています宇良。左手を出す宇良、頭をつけて出ていった翔猿の押し出し、一敗を守りました。聞きましたね。聞いちゃったね。呼び込んでしまいました。最後は翔猿が宇良の体を押し出しました。元気ありますかね、翔猿の方が最後ね。ちょっと宇良の方が疲れてたかな。翔猿が勝って一敗を守り、前手を出すような形でしたね。2番目は当たっていかなかったですね。はい、まあ相手の顎の下にね翔猿持っていってますよね、自分の額を。でちょっと離れて、これではまずいと思って宇良も離れたんですけど、やっぱり宇良の方がちょっと体力なくなってたかな。呼吸も今場所翔猿かなりいい、これは間違いありません。いい相撲をありがとうという感謝の気持ちも届いております。無理して太ってるので、体重を大きくしてるから2番目はきついんですよ。でこうなんていうんですかね、力出せるってやっぱ稽古してる人が有利ですよね。やっぱりそうですか。土俵時間になりました。金峰山と狼雅の対戦です。過去狼雅の5対1です。お、変わった。
狼雅の勝ち。これには場内からため息。金峰山も何とも言えない顔をして今土俵を降りていきます。まあでも金峰山がね相手を見てないですからね。はい、これ下向くってダメなんですよね。立ち合いやっぱ相手を見ながら、はい、この手の位置とか決めないといけないですよね。これ完全に下向いてるから、金峰山まんまと前へ倒れてしまいました。もうほとんど触らずという感じでしたね。そうですね。右手触っだから狼雅としては左手で、突き落としてるという感じでしょうね。どちらかというと金峰山当たったら右を伸ばす。御嶽海の足の具合でしょうね。昨日は力出せないと思うんですよね。怪我した次の日だから。6日目にちょっと右の足を痛めるような仕草がありました。そのあたり今日はどうでしょうか。特にテーピングは見えませんかね。どうでしょう。でも白鷹富士としてはよく見ていくでしょうね。多分ね、変化されるんじゃないかとかね、足が悪いのでね、そういうふうに考えていると思うんですけど。はい。さあ立ち合いです。喉輪で押していく御嶽海。右差しました。左上手は白鷹富士。御嶽海はまだ上手左は取れてないでしょうか。引きつける左上手白鷹富士。勝ったのは御嶽海です。すいません、おおって言っちゃったね、いい立ち合いだった。最後どうですか。右からすくったんですかね。下手投げじゃないかな。下手ですかね。右からね取れてましたかね。アクションいきましょうか。はい、それでは、お兄ちゃんのアクション解説の立ち合いですね。だってこう力抜いて、ああいうのいいんですよ。はい。だからその前のあれですよね。金峰山、はい、ってこう入れてるでしょ。しかも前も見てないで。だから相撲ってこうガッていく力入れてんじゃなくて、こうリラックスしてっていう感じが一番いいんですよね。いや本当に立ち合いっていうのをこう比べるとよくわかりますね。上手離れを起こしていないので、どうにか痛みさえ取れれば動けるんですよね。今日は中日8日目です。幕内の取組、錦富士と獅司の対戦です。軍配返りました。過去対戦は1対1です。手を出してきました錦富士。右が入って送り出し、錦富士の勝ち。攻めが早かったですね。錦富士は考えた立ち合いですかね。錦富士がね、はい、左からこう入っていくような立ち合いでいくから、その前に右を差していったのかな。いろいろ差す。ちょうど見えないね。そうですね。張ったようにも見えますが、いや、あれは効いてないね。右手を出していきました。膝の怪我がありまして2度番付を下げていました朝乃山です。今年の1月から幕内に戻ってきて、そして3場所目。もともとは大関も務めていたことがあります。年齢とかいろいろサポーターが巻かれています朝乃山です。こちらは欧勝馬。豊昇龍や朝白龍と同じ飛行機で来日をいたしました。モンゴル出身です。さあ時間です。喉輪で起こしたい欧勝馬。朝乃山突っ張る。左上手、朝乃山右四つ、得意の形、上手投げ、朝乃山の勝ち。得意の形を作りました朝乃山。じゃあタッチペンいきますか。はい、お願いいたします。上手投げのいいタイミングの打ち方です。はい
喉輪で起こしてきました、欧喉勝馬。輪で距離を取って左からこういなしたりしようとしてたんですね、欧勝馬がね。でもそうはさせずにこのね下半身と連動して相撲を取っていく、ね、今場所朝乃山いいですよねこれが、はいで怖がらずにここで腰も当てていく、いいです。で足が悪いのであんまりねガッと2回目の攻めがどうしても力入らなくなるからよくないんはいはいですよね、ええはい、本当は下からガーッて持ち上げるような相撲を取るといいんでしょうけど、まあ人ってそうはうまくいかないですね。まあそうですね。なかなかこのね勝つための近道っていうのはあるよ。先に腰を割りました朝白龍。張っていきました長翔馬、左四つ右上手、互いに十分回足が切れました千代翔馬。朝白龍は左四つ右上手、本来の朝白龍の形ではありません。胸があって互いに十分になりました。この形は千代翔馬がやや得意でしょうか。力が入ります。残す。回しを切る動きというのはまだ見られません。どちらかが巻き替えるときに動きがあるでしょうか。外掛け、朝白龍出る寄り切り、朝白龍勝ちました。まあ途中中翔馬もね得意で左上手でしょ、はい、右上手外したりしてましたからね。まあ左半身の方が力が残れたんですかね。普通だったらもっと前十分だから前出れると思うんですけども、四つに組んでも朝白龍が力があってなってましたね。ああ、結果的にそうなってしまいましたね。四つの展開が長い相撲でした、ね、今内側に入ったから前に出れるんですよ。ほらわかりますか、はい、これ2回目の攻めですよね、1回目は朝白鵬の足が外から攻めてるんですよ、これ2回目こういうふうに足長い人とか内側に入れてる場合は足は内側から攻めないといけないんですよね。難しい。どんな方なのか興味ありますね、さてこちら阿炎です。阿炎は連敗しています。富士青雲は自己最高位です。今場所西の6枚目、初顔合わせになります。相手は関脇経験のある阿炎です。変わった阿炎、最後は上手出し投げでしょうか。阿炎勝ちました。勝って連敗を止めました、阿炎はこれがあります。目つぶる人もいるんですよ。だから今も目つぶってるんですよね。そう前半戦のね金峰山ですか。金峰山の相撲もそうだしね。お客様から見たらいろいろと共通点がございます。さっきも話に出ましたが、左の前みつを取るという相撲を得意にしています。2人ともが
そのあたり共通点ですね。どちらが早く左上手を取るんですかね。はい、取り方もまた違いますよね。スピードとね、白波海はこう丸まった感じでこう取りに行くからね。なるほど、ね、注目しましょう。そのあたりの取り方では注目しながら見ていきましょう。立ち合いです。右差しに行くか、平戸海が出る、寄り切りました。最後押し出す形になりました。平戸海の勝ち。気にしないで出ていったのが良かったんじゃないですか。平戸海、で右手でこう、かち上げるような感じでいつも平戸海行くんですけども、それが逆に美ノ海の左の速さで懐、このお腹のあたりですよね。これ内側から攻められてると上体が上がっちゃうんで、はい、そこで前に出てこられるとこういうふうに、簡単に寄り切られるような相撲になったんじゃないですかね。でもこの前に出てくるスピードが良かったんですよね、平戸海。さて土俵は吉野富士と藤野川の対戦。これも面白い一い番やそうですね、2人とも力をつけています。吉野富士当たっていくでしょうね。これ両力士両手をついてスタートする力士じゃないですか、はい、この呼吸間合いはどの間合いでいくの、どっちが早く先に手つくのかな。過去3回対戦があって全て吉野富士が勝っています、先場所も吉野富士勝っています。さあ体の小さい藤野川は中に入っていきたいところ。立ち合い、右が覗いています。左の上手は左抱えています。吉野富士押す、押し出し、今日も吉野富士が勝ちました。藤野川の攻略法を知ってるかのような相撲です。今日は吉野富士立ち合い変えてたの分かりますよね。変えてましたか。いつもは両手ついて待ってる力士なんですけど、今日はそれをしなかったですよね。なるほど、当たり負けしないようにしてますよね。でもこのタイミングで両手ついてた藤野川もそうやって来るっていうの分かってたんでしょうね。それも敗因かな、藤野川から見たら。当たり負けしなければ藤野川に対してこうやって引っ張り込んでも相撲を取れる自信があるんでしょうね、吉野富士が。左抱えているところですか。これいなしたってことはこれ引いたのと一緒なので、逆にいなしてくれたらいなしてくれたので、どちらも好きだから悩ましい対決だと書いてる方がいらっしゃいます。いやどっちも本当にキャラクターがいいですよね。愛すべきキャラクターの両者です。さて軍配返りました。もろ手でいきました。一山本引いた、叩き込み、最後は引き落とすような形になりました。一山本の勝ち。足出てないからね、貴景勝は。ちょっといいですか、はい、アクションでそれではね。アクション解説です。今日立ち合いやること多いですね。一山本の力士は何やるかわからない、立ち合い変化もできるじゃないですか、そういう、心理的なものがあるので見ていこうということもあると思うんですけど、やはり貴景勝のいいところっていうのはやっぱ立ち合いの一撃で、そこからの攻めだと思うんですよね。何があれ一発当たっていくってことを大切にしてもらいたい。さてコメント欄に目を移しましょう。若隆景頑張れ、それから若隆景星マークの頑張れ、王鵬と言ってる方いらっしゃいます。2人に対する声援がコメント欄埋め尽くされています。さて軍配返りました。立ち合いです。低い角度、回り込む、前回し
引きつける若隆景、中に入る、寄り切りました。若隆景の勝ち、1敗を守りました若隆景。左の前回しから右を差して出ていきました。出し投げいいですよね。はい、タッチペンいきましょうかね。若隆景勝った相撲ではタッチペンで解説をいただきたいと思います。王鵬も当たり良かったんですけどね、特に引っ張り込んだりいろいろできるじゃないですか、そういう猶予を与えてないっていうのは勝因じゃないかな、これね、絶対にこれ出てくる、私も相撲取る前言ってましたよね、王鵬は頭から当たってこう刺して出ていくって、そうすると相手の状態が上がっていくので相撲を取りやすくなるんです、なんか分かっているから若隆景は当たる、ここで顎の下に持っていくんですよ、上手取った瞬間に。でこう出てくるから強引に出てくるのが王鵬なんで、これがね右で少しでも差し込めてた人はもう早くしてくれよと思ってますからね、心の中でね。さてタオルを使ってこの体を拭きました熱海富士です。この拭き方というのもいつもの動きがあります。順番通りこのルーティンをしっかり守って、そして立ち合いへと向かいます。黒星が先行しておりますが、さあ流れを変えることができるでしょうか。中日8日目の相撲です。先ほどに続いて木村晃之助、2人を合わせます。正代と熱海富士、過去は熱海富士の5対1。立ち合い当たっていきました。出ていく熱海富士、押し出し、熱海富士の勝ち。思い切って当たっていきました。お客様が「おお」って言ってましたね、立ち合いのすごい音がしました。パンっていうね、頭からいかなければ熱海富士としてはもう断然に腰が低いので立ち合い負けませんよね、こう胸と胸が当たる音ですね。立ち合いの変化もないし、熱海富士からしてみたらね当たりやすいですよね。正代は差したかったんですかね。でもこれだけ大きい人が低く当たってこられたらね差せないですよね。そうですか。いくら正代が腰高くても背筋力があってもそれはちょっと難しいですよね。そうでしたか。霧島の澄ました表情を好きと書いている方がいらっしゃいます。カメラマンに懸賞金をと書いている方もいらっしゃいますね。これはお気持ちだけ受け取っておきます。さて琴勝峰と若元春の相撲です。過去対戦は2対2で五分です。喧嘩四つの両者です。右四つ得意の琴勝峰、若元春は左四つ得意です。少し動いた若元春、起こしていく、しっかりついていきました。琴勝峰の勝ち。立ち合い動きましたね若元春。変化して落ち着いていけばもうこれが勝つ見本ですよ。本当に楽なんですよ、立ち合い変化してくれたらってことがよく分かりましたね。分かりました。分かりました。もう一度見ましょう。確かにありがとうございますっていう感じです、そうでしたね。一突き二突きで相手を土俵の外持っていきました。だから僕はいつも目を離しちゃいけないって言ってるんです。もう一度経験していますし、それから今場所大関に上がってきた霧島とは優勝決定戦で対戦したこともあります。この表情、気合のスイッチが入った琴櫻。互いに連敗しています。中日の相撲、過去対戦成績では琴櫻がリードしています。突っ張っていく大栄翔、大栄翔が突っ張る、大栄翔突っ張る、前に出る、押し出し、大栄翔の勝ち。
琴櫻敗れました。6敗目。大関の琴櫻がなんと6敗目です。まあ、前に出てるんですけどね、腰高いですよね。はい、当たってないですけど、いや少し体絞ってもいいんじゃないかなと思いますね。そうですか。はい、昨日の相撲も見ててもそう感じました。余計な動きが多かったのはやっぱりちょっと苦しいからかなって思ってるんで、昨日もそうでしたけど、ちょっとこの最後引くようなね動きもありますかね。これも引いてますよ。今はいわかりますよ、一瞬引いてるの。はいまあ、引くって呼び込んでるんで、はい。ちょっと怪我しているんです非常にこう理解がある国ですね。一緒に終わって大関横綱全員と食事しましたけどね、料亭で会食ですか。会食、はい、晩餐会。だって場所中にそんなの考えられないですからね。そうですね。異例ですね。やっぱりフランス料理だったんですか。いえいえ、料亭なんで和食。です。ああ、そうでしたか。横綱のいない場所、勝ってこの土俵を締めることができるでしょうか。大関にとってはもう大事な責任です。まあね、大関は当たり負けしたくないですね。さて中日8日目結びの一番です。木村庄之助軍配を返しています。豪ノ山先に手を下ろしました。遅れて霧島。豪ノ山突っ張っていく。霧島前に出る。攻める霧島。左が入りました。左四つ組んでしまえば霧島でしょうか。離れた。まだ豪ノ山突っ張る。豪ノ山突っ張っていく。押し出し豪ノ山の勝ち。霧島土がつきました。中日に1敗。これで全勝がいなくなりました。いやー、突き切りました豪ノ山。いやもうほとんど立ち合いから大関有利ですよ。何が敗因って左ですくい投げ打ったでしょ、はい、すくい投げ打ったことによって豪ノ山の離れたんですよ。体が離れましたね。でもうそこで逆転です。それでは立ち合いから見ましょう。これ豪ノ山もいい当たりでした。これはもう大関これもう引いたからもうここで出ていくって、ここまで全然攻め方間違ってないです。ここもこれ左豪ノ山からしてみたらもう左刺されただけでもうこれ勝てなかったです。これなんですくい投げいっちゃったんですかね。左から左から押し切りました。ねえ、当たり負け全くしてない。当たりが強いから豪ノ山が引きましたよ。もうここまで最高の相撲だったんですけどね、大関ここ刺してからこれね、投げいってしまったのがこれも完全な敗因で、投げいかずに寄せつけてればよかったんですけどね、で引いてしまって、はい、これもうアクションいけます？これ終わったら。大丈夫ですか。ではこの後アクション解説をお願いしましょうか。左で相手をすくったところで体が離れました。で豪ノ山が最後ここよく押し切りましたね。いいね。これ時間あれなんでワンポイントで、左からですよね。これ今左からすくいましたね。すくいましたよね、大関。これね、絶対に押し相撲に対してこれすくっちゃダメなんです。すくったりしないともう引きつけて前に出ていくのが一番理想の勝ち方なんですよね。本来は。これすくい投げ打ったので、失敗したと思ってこれ余計に引いちゃったから、間合いが完全に相手の間合いになっちゃった。突き押し相撲のね、豪ノ山の。これを打たずにこれを引きつけてれば勝っていたのに、これがもう完全な敗因で、これで状態が上がってしまったっていう相撲ですよ。いや、ここでちょっとやっぱり投げで勝とうっていう気持ちが出てしまったのか、かっこよくね、これはもう本人にしかわからないですけどね。
なぜこの攻め方をしちゃったのがもったいないっていう気持ちですかね、僕から見るとね。本当は密着したまんま、ね、引いちゃうでしょ、これ、はいそう行けばよかったですかね。もう押し相撲の人に対してはもう密着するのが一番はい下から、はい